ではいよいよ時間になりましたので始めさせていただきたいと思います。本日のトップバッター、岸川克美さんで、ハンドリングリッチテキストインスリプトになります。それでは皆様大きな拍手をお願いします。皆さんおはようございます。岸川と申します。私は、今日は、ハンドリングリッチテキストインスリプトということでですね、スリプトって書いてますけど別にオブジェクトシティも全然使えるものです。コードがスリプトというだけです。iOS における、テキストレイアウトの、仕組みについてとか、まあ、使い方応用について、話しています。私は、はじめまして、岸川と申します。レルムというモバイルデータベースを作っている会社で、去年から働いています。早速ですけれども、まあ、これ、私が適当に、1分ぐらいで作った Twitter のアプリケーションなんですけども、まあ、これ見てると違和感を感じるところがいっぱいあると思います。例えば、これを持って、チームのデザイナーさんとかに持っていったら、多分発狂するんじゃないかと。もうぐらいちょっと微妙なアプリだと思います。お気づきになりますか？例えばですね、ずれていると右が、ごめんなさい、左が合ってないととか、これちょっと分かりにくいかもしれないですけど、ちょっと G のところとかがですね切れてしまっていると、ラベルの大きさに収まっていない、まあ、行間が詰まりすぎていて見づらいとかっていうような感じで、まあ、なんか何も考えずに作ったら結構 iOS のテキストは、まあ、高品質なテキストのレンダリングのフレームワークがあるんですけれども、何も考えずに作ったら結構こんな風になってしまうと。もしくはですね、よくあると思うんですよ。あのデザイナーの方がこう一生懸命イラストレーターであの作ったものをもらって、いやこれはあの iOS のラベルだったら行間はこういう風になってしまうんでできませんとか言ってしまったこととかあると思いますね。あと例えば、デザイナーさんはこことここを上で合わせてほしいって言ってるんですけども、どうしても、テキストビューに謎のマージンが入って合ってるんですけど、なんか話が噛み合わなかったりとか、そういった経験は結構あると思いますね。でですね、この関しては、iOS のテキストがどういうふうに描画されてレイアウトされているのかというのを一つ一つ、解説していきます。それですね、まあ、先ほど、例に出したような、謎のマージンですとか、どうしても行間がうまくいかないですとか、真ん中に合わせたつもりなんですけどなぜか寄ってしまうとかっていうようなことがですね、いろんな罠がありますので、そういったことを実例に沿いながら、一つ一つ解決していくといったスタイルでお話をしたいと思います。今日話すことはですね、iOS のテキストレイアウトについてとですね、iOS のテキストのレイアウトの仕組みを、知るためにはある程度、タイポグラフィーの基礎的な知識が必要になります。まあ、そんな難しいことではなくて、用語とかですね、これは、ここの中文字で言ったらこう長さ縦を表しますとか横を表しますとか、そういった方ですね、まあ、そういった用語を知っていると、デザイナーさんとやり取りもきちんと、話ができるようになるという利点もあります。まあ、例えば、上で合わせてほしいって言ってるのがそのどこの上なのかっていうところが、きちんと話ができるようになると、もっとアプリ開発のチームは一つ上のレベルに上がるんじゃないかなということがあると思います。あとですね、iOS の7からは、テキストのレイアウトの仕組みが大きく変わりまして、テキストキットというものが導入されました。まあ、それについて、iOS でテキストを描画するようなテキストキットは、まあ知らず知らずのうちに使っているというか、まあ、普通にやるとテキストキットを使って描画することになるという、なりますので、どういうふうにそこをコントロールしようと思ったらテキストキットを知ることが必要になるので、そこら辺の基礎的なものを、まあ、多めに少しだけ応用に触れていきたいなと思っています。ではですね、今触れたんですけれども、
iOS6 と7でテキストの、レイアウティングの仕組みが大きく変わりました。大きくというか変更がありました。聞いたことがあると思いますけど、テキストキットという仕組みが用意されました。テキストキットでついていて何か一つのフレーム単体のフレームワークかのように思われるんですけれども、テキストキットフレットとフレームワークというのがあるわけではなくて、まあ、説明するのは難しいんですけれども、iOS で使われているテキストのレンダリング周り全部を、iOS6 の仕組みに特別するためしてテキストキットとそういうふうに呼ばれているものになります。これ、まあ、6までは、UI ラベルとかテキストビューとかはコアテキストを直接使っては作られていなかったんですけれども iOS7 からはコアテキストの上に、コアテキストを使ってテキストアウトプットを利用されるようになりました。ここにある図は Apple のドキュメントの図なんですけれども、別にコアテキストがあって、その辺にテキストキットがあってそれを使うように UI ラベルとかテキストビューとかテキストビューっていうのは、アーキテクチャが変わりました。テキストキットを使えないものとしてあのウェブビューとかウェブキットがありますが、今日はそちらにアップします。大事なところは、まあ、あのコアテキストをテキストをベースにしているということと、UI キットと、コードに統合されているということです。まあ、それによってですね低レベルなコアテキストの API を直接触るってことはほとんど必要ありません。ほとんど本当にあの全然あの普通にアプリケーションを使っている分には必要ないと思います。自分のカスタムのテキストビューを、作りたいとかそういうことがなければ、全くコアテキストは触らなくていいようになっています。ではですね、テキストキットを使うということは、まあ UI ラベルとかテキストビューを使うことと、同じことなんですね。ここの用語のところはあのすごくあのドキュメントにははっきり書いてなくてあの曖昧なんですけれども、普通に UI ラベルとか UI テキストビューを使えば、テキストキットを使っているということになります。でですね、これから、普通に何も考えに使っていると結構ぴったりと、合わせることができなかったりするようなケースがどんどん出てきますので、それはなぜかというのは一つ一つ、解決していきます。これは UI ラベルを普通に使った場合のものです。同じ文章を表示していて上と下でちょっとあの、長さが違ったり高さが違ったりしているのが分かると思います。これはなぜかというと本当に何を指定しているかというのがこれは異なっています。上段はですね普通に、システムフォントを指定しています。 iOS9 だったらサンフランシスコになります。英語の部分、アルファベットの部分は日本語の部分は環境にいるんですけれども、まあこれは日本語環境で実行したので、左側にフォールバックされています。で下段の部分はですね、明示的に左側のフォントを使うように指定しています。ポイント数は同じです。ただし、オーブンの部分が、アルファベットの部分が、サンフランシスコであって、左野に、なっています。左野をあの指定しているので、ちょっと、分かる方は違いがあると思います。まあ、それはあんまり大きな問題ないです。ここで問題はですね、下の左野をしている方は、ちょっとこれ何も考えずに使っていると、今問題が起こっています。何かというとですねちょっと分かりやすく拡大します。この下の Y の部分ですね、 Y の部分以外にもあの P の部分もそうなんですけれども、左の指定した部分はきちんとサイズに収まっていません。Y の部分が切れてしまう、P の部分も切れています。例えば G とかがあったらそれも切れます。例えば、アクセント記号が大文字の上についたりしたらそれも上の方も切れることになります。これは1行の時に限らず、複数行になった場合も、そうです。上が、システムフォントを指定した場合、下が左のを指定した場合で、まあ、明らかに複数行になると分かりますよね。どんどん行間が詰まっていて、全体的に短くなっています。でですね、例えば最後の行にこんな形で Y とか P とかっていう、まあ、アルファベットの小文字でベースラインにした、
感じるものがあれば、切れてしまっています、例えば全くアルファベットを含まない、純粋な日本語だけの場合は、まあ、もちろん日本語に下にはみ出るような文字はありませんので、まあ、もしかしたら、この下の方が、きれいに好みだという方はいるかもしれません、まあ、いずれにせよ、何も考えずに、UI ラビルにテキストを設定してサイズをフィットしてサイズをきちんとそのテキストに合わせると、開き直を指定した場合は、中身のテキストによっては、切れてしまうということが起こることがあります。さてこれはどうしてこういうことが起こるんでしょうか。それにはですね、テキストがレンダリングされていく中で行の高さは何で決まるのかということを知っていく必要があります。簡単に言うと行の高さっていうのは、フォントが持っている高さの情報によって決まります。まあ、これは英語のアルファベットのタイポグラフィーによる話で、日本語においてはこれは必ずしも、正しくはないというか、適切ではないんですけれども、iOS のテキストレンダリングシステムは、このフォントメトリックスをアルファベットのフォント英語のタイポグラフィーを元にして作られているので、こちらの、知識が必要になります。iOS のテキストのドキュメントってすごいアップデートされてなくて、これあの iOS のドキュメントなんですけど Mac のドキュメントなんですよね。だからあのイタリックのやつとか取れないんですけど、そういうのが載ったりします。そういうのがいっぱいあるのですごいあの大変です。で、とりあえず重要なところだけを注意つけました。まあ、ライン height と、アセント、ディセント、X height、キャップ height と左から順に。まあ、ラインハイトは基本的には日本高さを示しますが、ちょっとこれもあの古い、アップルのドキュメントなんですけど、正しくなくて、本当はラインハイトはディセントのところまでです。で、ディセントは、下にはみ出ている部分ですね。で、そのアセントは、それを除いた上の高さになります。基本的にはそのアセントとディセントを足したものが、日本の高さになると思ってください。でそれを分けているのが、ベースラインになります。基本的にはこのベースラインがアルファベットでは一番下になります。日本を超えた場合も基本的にはベースラインのところに、一番下が来ることになります。 X ハイトは小文字の X の高さです。キャップハイトは、大文字の、頭の部分までになります。例えばこの H のヒゲの部分とか J の点の部分とかはキャップハイトより上になってますけど、そこは、センターがカバーします。まあ、これが、フォントのファイルにそれぞれにそういう情報が書いてあって、これによって行の高さをどうするかっていうのがを、iOS のテキストレンダリングシステムは決定しています。まあ、あの大きさが一つの行の中に大きさの違うフォントがあったら、高い方に合わせるとかいろいろやり方は一つではありませんが、まあ、本当のメトリックスの情報によって行の高さが決まるということをまず、知っています。それでですね、その本当の情報から引いてそのベースラインとかアセンダーとかを、引いてみたらこうなります。上の部分をシステムフォントを使っている場合は、きれいに Y の部分まで収まっているんですけど、左のところは、切れているのが分かります。これですね。これが、システムフォントを指定した場合に、きれいに収まっていると思います。日本語は、まあそんなにぴったりとはいかないんですけど、これはそういうものですね。ですね、イラリコの方はですね、明らかに、上と下が詰まっているんですね。イラリコはというとあんまり適切じゃないんですけれども、 iOS とか Mac に付属しているフォントファイルのイラリコのフォントファイルは理由は分からないんですけれども、特殊なメトリックスを持ちます。端的に言うとアセンダーとディセンダーが狭いです。
そういうことによって、ラベルの下が、イラギノを指定してタイスウィットをするとラベルが再切れるみたいなことが起こります。これは iOS の標準のフォントファイルは日本語のフォントファイルは全てこうなっています。日本語が指定でですね、例えば、イラギノ以外にもイラギノはゴシック以外にもミンチョとかマルゴシックとか、あとはダウンロードするファイルでユーゴシックとかがあるんですけど、ユーミンチョもユーゴシックもなぜか、こんな感じで、上と下が詰まった感じのメトリックスに、持っています。参考までに、カスタムフォントを例えば能登の CJK のファイルとかをカスタムフォントに組み込んだ場合は、詰まっていることはなくてきちんとアルファベットのに合わせたアセンダーとディセンダーが設定されています。なので、これはもう明らかにバッドノウハウの領域なので、まあ、そんなにここは真剣に覚える必要はないし、そういうことがあったなというのを頭の隅に入れておいて、そういう場面があったら思い出すぐらいで結構です。で、切れないようにするにはどうしたらいいかというと、上下にディセントを補う必要があります。ちょうど2倍するとなぜかぴったり収まるようになります。これが下の段がそうですね、ちょうど本当にディセントの値が、半分ずつになっていると、上と下に半分ずつになっていると、そういったなぜか特殊なメトリックスをやりのは持っていると思います。まあ、そうすると複数行でもぴったり先ほどの違いが比べると分かると思います。比べます、分かりますかね。下が切れるのはちょっと寸詰まりになって下が切れてしまっているのが分かると思います。まずここで一旦まとめます。前の iOS では、ひらぎのをメイン的に指定したときには、そういったレンダリングが、文字、アルファベットの文字が表示されないものがあるかもしれないということに注意する必要があります。で基本的には、ひらぎのをメイン的には指定しないことをお勧めします。システムフォントを指定してフォールバックに任せるというのがいいです。例えばデザイン指示書などにひらぎのの何ポイントって書いてあることは多いと思うんですけれども、それは、本当にひらぎのを使いたいのかっていうのはプログラマーが確認する必要があると思います。ひらぎのって書いてあるのは iOS のシステムフォントはひらぎのだからひらぎのって書いてるだけであって、オープンまでひらぎのを指定したいってことは多分まあないと思うんですよね。だからこれはシステムフォントですよねっていうことは確認するのは、プログラムがやる方だと思います。で、もしかしたら、よく中華フォント問題って言われてますけど、中国語のフォントに環境によってフォールバックさせたくないから、ひらぎのを指定してくださいということはあるかもしれません。ただし、それは、そのフォールバックをコントロールすることがいろんなやり方でできるので、システムフォントを指定した上で、中国語フォントにフォールバックされないような工夫をする方がいいと思います。でもしいろんな理由があって、いや、ひらぎのでアルファベットも含めてひらぎので合ってるんですっていう場合は、先ほども言ったような罠がありますので、アルファベットの描画に気をつける必要があります。 UI とかで全て何が描画されるかっていうのはかなりできるのはいいんですけれども、例えばチャットだったり Twitter だったりでユーザーの入力を表示するような場合は、きちんと表示されないことがあるということに気をつける必要があります。でこれは、今ですけど、後で出てくるんですけど、NS アトリビュートストリングには、ランゲージコードを指定することができるので、それを指定すると、OS に何にフォールバックさせるかというヒントを与えることができます。これを指定すると、日本フォントが意図せず中国フォントにフォールバックされることを防ぐことができます。まあ、これはさらに。ではサイズの計算ですね。描画サイズを得たいということはよくあると思います。まあ、今、ポートリアトに任せてやってしまえれば一番楽でコードもスッキリするんですけど、やっぱりたくさんの計算に時間がかかるので、それをキャッシュしたりとか、バックグラウンドに回したりということはあると思います。iOS の中からは、NS ストリングのバウンディングレットビズという、メソッドを使うと、UI ラベル、まあ、基本的にはどんな場合でもぴったりと描画サイズを得ることができます。これは先ほどのメソッドで得られた値を先ほどのラベルにそのまま、別のビューをかぶせたものです。別のビューをそのサイズにバウンディングレットのサイズにしてぴったり立ってますよね。
なのであれを使えば、UI ラベル、まあ、に限らずこの後あの説明してもらったテキストが、表示したいテキストがどの領域にどの高さで表示されるということはぴったり得ることができるので、それを使って、独自に高さというのを知ることが、できます。ではですね、UI テキストビューの話について、UI テキストを普通に使う と,、こうなります。先ほど UI ラベルとはまたちょっと違ったレンダリング結果が得られるというのが分かると思います。同じようにウェブシステムと下は平木のです。平木の方は随分、高さが太いですけど、上のシステムとやった部分もラベルに比べるとちょっと、高さが大きいのが分かると思います。描画サイズを当ててみると一目瞭然ですね。高さがだいぶ大きいです。どちらも、複数行になるともうちょっと面白い結果が出て、上の方はあまり変わらないんですけども、下の方は、行が増えるとその分掛け算しているような増え方をします。で、まあ、これはなぜかっていうのを一つ一つ解決していかない と,、行間が合わないとか、なぜか縦で、上と横が上とか左が揃わないというのを解決することはできません。まずテキストビューにはデフォルトのバージョンというのが設定されています。縦と横にですね、それぞれ別のバージョンがあって、上下はテキストビューが持っているテキストコンテナインセントっていうものが、上下に8ポイントデフォルトで設定のバージョンの設定があります。左右は、テキストビューのテキストコンテナのプロパティである、ラインフラグメントパディングっていうのが左右にデフォルトでは5ポイントずつの、マージングが設定されています。で、またヒラリナの話なんですけど、ヒラリナを明示した場合には、ヒラリナが持っている、リーディングっていう、時間を表すプロパティの値が、デフォルトではその分の高さが取られるようになっています。これは全てその値でビューを重ねているものなので、こういうふうに当たっている、ぴったり当たっていることが分かります。なのでですね、きちんとテキストの描画の結果をコントロールしようと思ったら、まず、これは必要ではないんですけれども、これからデフォルトに当たっているスタイルを取り除いていって、ピュアな状態に戻していくということをやっていこうと思います。そうすることで、まあ、テキストのコントロールがどこがどういう影響を与えるかというのが見えてきます。まずテキストコンテナインセットというのを取り除きます。テキストビューのテキストコンテナインセットプロパティに UIAG インセント0を設定します。そうすると、上下の余白がなくなります。少し描画サイズに近づきました。左右のマージンはテキストビューのテキストコンテナのプロパティであるラインフラゲントパディングが話題なので、そこに0を設定してあげます。そうすると横のマージンも、取ることができます。ここで一旦、先ほどと同じラベルと同じように描画サイズを測って、上にビューをかぶせてみますと、こうなります。ぴったり、システムモードが合ってますね。左の指定した方はリーディングの部分がはみ出ていることになっています。で、リーディングを取り除きます。リーディングを取り除くにはですね、テキストビューが持っているレイアウトマネージャーが、タイポグラフィーの場合はレディングと発音します。useRedingっていうのがデフォルトアトリになっているので、これをクロスにしてあげます。そうすると、フォントの部分にレディングの値が使われなくなります。なぜこれがデフォルトがトゥルーになっているかわからなくて、ドキュメントじゃなくてヘッダーの方に書いてあるんですけど、基本的に UI とかで使う場合にはリーディングは使わない方がいいよって、もうちょっといろいろ書いてあるんですけど、縦に言うとそういうことが書いてある。で、基本的に私もリーディングは、コントロールできないし、基本的に行間が空きすぎるので、基本的には先ほどのプロパティはこの線に使う方がいいんじゃないかと思います。コントロールしやすくなります。で、まあ、レディングを、使った場合は、先ほどの、テキストの描画サイズを得るメソッドのオプションの方に、useRedingという同じインナムの値があるので、それを使うと、こんな感じでレディングを含めても、ぴったり合うようになります。レディングを含めた
描画をテキストビューで使っている場合はの高さとか描画サイズが欲しい場合は先ほどのオプションを指定して、計算します。複数行の場合もぴったり来ています。ただし、一番下のレディングは、バウンディングレッドの前には含まれないようなので、ペット適宜それを保管してあげる必要があります。ここまでですね、テキストビューに関してデフォルトのマージンをリセットすることができるようになりました。上下のマージン、左右のマージン、あと、日本語モードを指定した場合は、リーディングの値を使わないようにするということで、ぴったりと描画サイズに合ったテキストビューに描画しての描画サイズに合ったものが表示される。こうすることによって、きちんと上下左右を合わせることができるし、この後でする、行間を自由自在にコントロールしたりとかっていうことが可能になります。ではですね、これをもとにさまざまなスタイルに対応していきます。例えば、行間をもっと細かく広く、広くとか細かい調整がしたいという場合は、このようにして広い行間をの行間を得ることができます。行間の変更には NS アトリビュートストリングを使います。アトリビュートストリングに与える属性は NS パラグラフスタイルを、使います。パラグラフスタイルはたくさん設定するプロパティがあるので、これ以外にもたくさんあるんですけども、インデントとかタグの幅とかが設定することができますが、今回は行間に関わるところだけを示します。ミニマムラインハイトとマックスラインハイト、今は同じ値を設定しています。でこれで行間が、フォントの高さと同じものを指定しているので、行間が、なくなっています。ゼロになっています。でラインスペーシングといって行間と行間の間の空白を8に設定したように、先ほどみたいな行間が8ポイント入っています。これが先ほどの描画形態、それに、行間のところを、8ポイントのビューを、当ててみました。ぴったりですね。で、マックスとミニマムラインハイト、これ何かっていうと、なんでラインハイト行間なのに、最大と最小があってラインスペーシングがまた別にあるのかっていうと、例えばそれはこういう、複数のフォントの高さが、フォントのサイズであった場合によりますのためにあります。こういうふうに行の高さが行で一行の中に複数のフォントサイズが集まっている場合は、例えば最小を指定するとこのような形で、このような描画が得られますし、最大をキャップを当てるとこういう描画が得られます。こういうためにやります。多分分かってもらえたと思います。でですね、 NS アトリビューテッドストリングを、まあ、要するに、いろいろなスタイルを、活用するのは、NS アトリビュートストリングをどう活用するかということにつきます。さらに行間を広くすることが可能です。先ほどのところにラインスペースを増やすとさらに行間が広くなります。でですね、今回は、NS アトリビュートストリングかパラグラフスタイルのそれぞれの細かい部分がこれこれこうっていう話はしないんですけれども、ちゃんと活用するにはですね、例えばこの箇条書きタイトルがあって、セクションタイトル、小タイトルがあって、その下に箇条書きがあるみたいなものは、これ一つのストリングで保持されています。例えばこれを作れって言われたら、上のラベルと真ん中と下の箇条書きの部分と左側のドット部分を別々に作る人はいると思いますし、まあ、それが正解の場合もありますけれども、それは例えばこのようにスタイルを設定するだけで一つで、やることが可能になります。例えばというかというと、それぞれがパラグラフになっていて、フォントサイズの設定をして、下の箇条書きの部分は、ヘッドインデントっていう、行頭以外をインデントする設定で、ドットの後はタブを指定して、タブ幅とインデント幅を合わせていると、そういうやり方になります。こういったこともストリング、アトリビュートストリングだけでできるようになります。まとめます。iOS 7以降のテキストレイアウトはいかに綺麗な
N スタというメディアツールを作れるかということにかかっています。で、そのためにはまず、タイポグラフィーの基礎を知るというのはとても大事なことです。で、本当に開きの明的に指定するときは要注意でして、基本的にそういうことは必要ないはずなので、そういうことを言われたら、それを確認するのはプログラムの仕事だと思います。できるだけシステムフォントを使うというのが、きれいなテキストで、描画結果を得るコツになります。以上になります。どうもありがとうございました。岸川さん、ありがとうございました。ではこれから5分間 Q&A タイムに入りたいと思います。ご質問、コメントある方挙手をお願いします。ヒラリオって言われて、実はシステムフォント使ったっていう話は あるんですけども、その時にその、まあじゃあシステムフォントにしました。例えばシステムフォントここ32ポイントってしましたって言われると、ヒラリオの32ポイントよりも日本語が小さくなってるじゃないかという指摘を受けたんですね。はい、で、やっぱりそこはシステムフォントを使うんだけども、日本語の大きさはもうちょっと大きくしてほしいというふうに言われたんですけど、そういう時ってどういう対処をするのか。そこはですね、できなくはないんですけれども、難しいですね。なので、基本的にはシステム本当で、指定した場合の開きの大きさにっていうのをまずデザインの方と共有して、それをベースに作っていくっていうのがまず一番簡単な、そういうのが方法になると思います。それが何らかの理由でできない場合とかは、でもしレイアウト、それが最優先というのであれば、先ほどのアトリビュートストリングで使って、アルファベットの部分と日本語の部分というのを、まあ、普通日本語の組み版でやるようにベッドの、サイズを指定してっていうようなやり方になっていくと思いますね。普通日本語の組み版ではちょっと日本語のフォントのサイズを英語と比べて調整してということをするので、ただしそれはさすがにコストは大きすぎるのでと思います。ありがとうございます。まあ、もう一つ追加で、先ほど話したんですけども、デザイナーが思ってより小さいと言われるのは、やっぱりそのフォトショップであるとかイラストレーターとかでヒラリオンというものと指定してデザインを作っているんですね。なのでその意図したアルゴリティを実際のシステムフォントが小さくなっているというのに驚かれた。で、そのシステムフォント通りにそのデザインを作るというのが、例えばイラストレーター上でやるというのは、まあ、難しいじゃないですか。システムフォントに相当するものをそのアプリで使えれば、デザイン用のアプリで使えれば便利なんですけども、そういうことはできるのかなと、まあ、もしあれば、デザイナーのゴリを使ってって言いたい。多分 Mac のヒラリノとサンフランシスコの組み合わせは同じになると思うんですけどね。そこはちょっと調査しないですけれども、結局、ヒラリノのメトリックス、サンフランシスコと一緒に指定して使った場合にちっちゃくなるのは、ヒラリノがのもともとちっちゃい方が本来のディセントアセントになる部分がちっちゃくなるわけなので、マックの環境にサンフランシスコを入れてっていうふうに一緒に使うとすれば多分そうなんじゃないかと思います。それはちょっとでもちょっとやってみないとわからないので、また後で私も調べてちょっと一緒に話していったらいいなと思います。ありがとうございます。はい、ありがとうございました。ちょっとお時間がないので、また懇親会等で質問したい方はご質問していただければと思います。もう一度大きな拍手をお願いします。